过初音未来，还有 V 加众的兄弟姐妹们。可是不知道各位线民们有没有自己使用过 Vocaloid 这套软体呢？我知道这套软体哈有一点复杂，而且啊你要有一些音乐背景，使用起来才会比较顺手。不过呢，在台湾有非常多的高手，可是致力于 Voca 的歌曲创作哦。所以今天呢 ，Kiki 要带大家追的就是一场 Vocaloid 台日高峰会，由台湾呢、还有日本的 Vocaloid 玩家们要带领各位进入未来音色的世界当中。这场未来音色啊，是由 Vocaloid 的同好所举办的非官方跨国交流会。主办单位为了向海外介绍日本通俗文化，并且和各国的粉丝做交流，2007年开始多次在北美、德国等动漫大型展览中举办。虽然不是官方活动，但内容啊可是一点都不含糊的哦，包含了初音与 Live Band 的梦幻共演、日本来宾的专题讲座、虚拟实境体验区、台日创作社团交流介绍、同好祭坛展示区等等。哇哦，说了这么多，大家是不是已经等不及了呢？马上就一起来看看今天到底有哪些精彩的活动吧。现在 Kiki 已经在会场了，大家有没有看到这么多 V 加众的角色们？哇，看这样子一字排开的样子，好想要偷带一个回家哦。好啦，我当然知道不行啦，这些都是大家的心肝宝贝。现在呢，看到这样的画面，就是传说中的祭坛。你们是不是以为什么可怕的仪式啊？不是，祭坛呢是源自于日本，就是呢大家在大型的 Vocaloid 的活动结束之后，在聚餐上面呢会将自己喜欢的 V 加角色一起带来，并且放在餐桌上面，就好像他们也一起参加聚餐一样哦。所以呢，这就是我们说的祭坛啦。那在祭坛活动上面，大家呢也可以去认识彼此喜欢的收藏品，并且借由这样的活动让自己更加的认识，更加的紧密哦。那现在就要考考大家，有没有认识哪些 V 加角色呢？哇，我看到这么多初音的模型公仔和周边，有些啊甚至还是限定版或绝版的梦幻艺品，哎，是不是很厉害啊？这个祭坛啊，不单单只是战利品的展示而已哦，而是同好们把 Vocaloid 当成重要的家人般对待。粉丝们啊，也希望能够将祭坛这个概念在台湾推广。下一次活动也欢迎各位线民们带着家中的宝贝们一起来参加哟。刚刚看完各位同好们爱与心血结晶的祭坛之后呢，接下来就要进入今天的重点。 Kiki 啊一开始有说到，我们今天是要来追一场台日高峰会，所以这次活动呢就邀请了日本的玩家。我跟你说，他们已经不是玩家了，他们就是专家，都超厉害的，身怀绝技。所以呢，他们就是要来跟台湾的朋友们一起来交流切磋一下，分享最新的技术还有心得。他们呢也会毫不保留的跟大家分享哦。所以各位是不是已经迫不及待啦？好的，话不多说，大家坐好，一起来看一下最专业的分享内容。嗨，皆さん、こんにちは。西原ペルロンです。ですがね、ボーカロイドって、いわゆる、まあ、言ってしまえば機械が歌っている状態なので、まだ人間に、もう少し近づければなというところが、あるかと思います。そこでですね、ボーカロイドを、まあ、より、人間の歌声に、近づける方法というのを、今回はですね皆さんに、紹介しようと思います。ボーカロイドを触ったことがない人にでも、分かりやすいように、説明するので、安心してください。ではですね、僕の曲を知らない方も、いらっしゃるかと思うので、シルバーバレットという曲をですね、ちょっと紹介しようかなと思います。歌わせるポイント2つです、はい。すごく簡単なことなんですけど、まずはボーカロイドの歌い方の特徴をしっかり理解すること、はい。もう一つはですね、人間に近づけたいので、その人間の特徴というものをよくしっかり理解することです。これを活かして調整をしていくことになります。で、
はじめはですね、まあ人間とかボーカロイドの特徴、何を聞いたらいいかちょっとわからないと思うので、まずは最初は、高さ、大きさ、まあ音色、性質に注目するとわかりやすいです。はい、まずは、音程ですね。音程にどういった違いがあると、説明します。はい、見ていただければ、まあ、すぐにわかるかと思うんですけど、人間は、非常に音程が不安定です。ですのでこういった感じに、思っているよりもいっぱい揺れてます。音程がいっぱい揺れてるんです。こういった、不安定さ、こういったところが実は人間らしさにつながってたり、するんです。次ですね、次は、大きさにちょっと注目してみましょう。はい、例えば、ここ見てみると人間の場合はここちょっと小さくなってたりしますね。こことかも見てみると、はい、まあ、こういった感じに、強調する言葉は大きくで、あまり強調しない言葉は、小さくなります。また、一番最後は、小さくなります。はい、先ほど、紹介したシルバーバレットという曲ですね。あれのサビの部分を、実際に僕が今から調整をしてみようかと、思います。はい、ではですね、早速音符を書いていかなくてはいけないんですけど、はい、では、君を打ち抜いたその弾丸は、皆さんカラオケとかで歌ってる方とかも分かると思うんですけど、一気に高い音程に飛ぶところってすごく音痴になりやすいじゃないですか。でそういったのを、表現します。はい、ちょっと変えてみました。君を打ち抜いたそのいうと、キャオセンチェンブ君を打ち抜いたそのだという感じに変わる。はい、では、音程を直したので、音量ですね。音量も調整していってみましょう。はい、ここで音量を調整します。例えば、この部分ですね、先ほど、説明しましたね、語尾、こういったところは音量が小さくなるので、同じように、ここも下げてあげてください。那这边加入一些抖音哦，然后再把音量拉小。という感じ。就是变成山上的感觉。はじめまして、皆さん2回目になりますけど、デジタルハイブリッド大学の福岡といいます。ということで、今日このアピミクさんがどうやってできたかをお話ししたいと思います。でまずは、MMD を使って、普通に CG を作るってすごい、お金がかかるので、ミクミクダンスというその、まあ、無料、3D を動かすためのソフトがあるんですね。これ無償で、無料で手に入ります。この絵をもとに、初音ミクの、アピビクの、開発がスタートしたわけです。で、まあ、こんな感じで 3D モデルを作っていって、一番最初に出来上がったモデルの動きがこちらになります。GPU が角みたいになってるでしょ。那这边可以看到其实它的双马尾是一个模型。最初に髪の毛に物理演算を入れて作ったのがこちらになります。那接下来这个就是在头发上做了物理演算功能之后的成品。この時点での完成度はまだ 20% ぐらいなんですね。で一番大変だったのが顔です。でマママさんのこの顔についてはすごく迷って、一番時間がかかったところだったので、どのくらいの顔を作ったかというと、ちょっとご覧ください。那请大家看看他做了多少的事情做。そして次にポーズを、決めポーズみたいなことをやっぱりいっぱい作ってくるんですが、こちらもご覧ください。これがアピミクのほぼ完成版になります。今から再生しますが、下の2台の違いをよく見てください。これ分かりますかね。左が髪の毛が軽くなってます。大家是不是发现，原来在台湾呢，有这么多热血的 Vocaloid 使用者，一直在钻研还有创作音乐。所以大家呢，在听好听的歌曲的时候，也可以帮他们加油打气。不过呢，除了音乐创作之外啊，对 Vocaloid 迷来说，影像也是非常重要的一环哦。这次活动呢，从日本带来了两项非常突破性的技术。首先要介绍的就是自动同步系统。大家知道吗？为什么
初音未来在演唱会的时候啊，可以总是那么精准不落拍呢？所以现在我们就来看一下这项技术的发表现场。結構そういう演奏っていうのは他のライブにおいてはできなかったんですよ。その走ったりなんていうのは基本的にできなかったんですけれども、今回それができるということで、実はまあそういう新しいライブとしての方向性で映像をこう皆さんにこう見せられたかなと思いました。眼镜啊，你就可以进一步的接触到初音未来咯。那么等一下呢， Kiki 就要来亲自体验一下，各位线迷们不要太羡慕我呀。现在 Kiki 在体验啊，就是头戴式虚拟实境显示器哦。在 3D 效果越来越普及的现在啊，这种技术可是最新的潮流呢。只要戴上这个很像潜水镜的机器，就可以得到仿佛置身于虚拟世界中的效果哦。而且啊，利用陀螺仪的功能，画面也会跟着头部的视线方向做改变。看我们家 Kiki 玩得这么开心，大家是不是也很想来尝试一下看看呢？一起热血演出，各位线迷，你们准备好了没 ？Ladies and gentlemen, let's welcome Live Band 演唱会。我觉得我的知识库呢，扩增了许多。虽然说还是没办法学会如何写歌，不过以后啊，不管是在听歌还是看演唱会的时候，就可以感受创作者的辛苦啦。
那么今天的动漫追追追就要在满满的春音歌声当中结束了。动漫追追追，我们下周继续追，拜拜。